で複素数の波とは何なのかという話をしなくちゃいけません。これはもちろん今の物理学者たちが全員コンセンサスっていうか持ってるわけじゃない。いやコンセンサスどころか誰もこんな考え方はしていません。今から言う話2人してるかな僕の知り合いの物理学者が京大での優秀な素粒子の研究とかやってた人物が2人いるんですが、彼らはもうそのヌーソロジーの考え方に同意すると、全く正しいということで、わずか今日本に2人の物理学者が物理研究家がこの複素数の波についてイメージを持っているということになると思います。さあどういうものかです。でこの話をするためにはね、さっき皆さんに言いましたよね。皆さんは空間を3次元として見ることに何の疑いも持ってない。疑い持ってない人ちょっとやるよ。ちなみに疑い持ってるわけです。疑い持ってない方、空間は3次元だ。あんまり上がらないですね。常識人は4名じゃあ他の方々は空間は3次元なんかじゃないと思ってらっしゃる。例えば何次元とかいうふうなイメージは次元的には無限だと思う。素晴らしい。レベル高いですね、さすがにここはそうなんです。今言われた通り本当は空間は無限次元です。無限次元だからこそこうやって物質が出現しているというふうに思ってください。物質っていうのはそういう無限次元の動きによって旗織姫じゃないけど旗のように織られてきた、そういうものなんです。でも人間は物質がそういう無限次元持ってなんて思ってないですよね。空間と時間の中にただ塊として物質があるというふうに思ってる。さっき言いましたよね。物質は霊だというふうな見方が全くできなくなっちゃって、単にプレーンなのっぺらぼうな空間3次元と時間1次元っていう中で物質が見られてる。なんと表面的な意識なんでしょうということなんです。で実際に空間3次元、実際に皆さんイメージしてください。こうやってものがあります。私はここから世界を見ています。空間の3次元っていうのはおそらくこうやってみんな思ってるわけですよね。X 軸と Y 軸、Z 軸、X と Z と Y、 これ3次元じゃないですか。間違いないですよ半田さんってこういうふうに言う。本当ってやつなんです。実際に皆さんがこうやっている。横に1次元ある X 軸、縦に Y 軸があります。そして、自分のこちら方向に Z があります。確かに3次元のように感じるんだけど、この Z 軸って何か違いません？違いませんか？つまり自分から見ると X と Y は確かに線のように見えるけど、 Z 軸って線に見えてます？線に見えてる人いますか？言ってることは問いかけは伝わってますよねいつもなんか雰囲気になってきたからやばいなと思ったんだけど問いかけは伝わってると思うんですが、確実に違うものでしょ。つまり奥行きという方向は線分には見えてないはずです。皆さんには言ってみれば点にしか見えないはずです。竹ひごをこうやって持ってくればいいですよ。竹ひごをこう横に向けてる時はこうなってるけど、これを奥行き方向にぐるーっと回してくると竹ひごの底面が点で見えて、そこにスーッと入っちゃってるはずです。つまりこの Z 軸はこことは根本的に差異があるということなんです。違うものだという、この考え方が今の人間にはない。なぜないかというと、これを Z 軸を X とか Y と同じように見てるっていうことは、奥行きを幅と同じように見てるということですよね。
これは幅の世界です。これも幅があるでしょう。でこれも幅に見てるんです。なぜこれを幅に見てるかというと、他者がいるからなんです。他者から見るとこの奥行きは多分幅に見えてると思います。でも僕から見るとこれは幅には見えてません。だから何を言いたいかというと、私という存在は他者が見ている世界を取り入れて世界をイメージしているということなんです。ですか？だから空間が三次元だというふうに思うようになってしまった。つまり他者が見ている世界の中に入り込んでいるということなんです。そして自分が見ている世界そのものを忘れてるの。他者が見ている世界に入るということはどういうことかというと、簡単に言うとね、これは文学とかでもいろいろ言われてきたことなんですが、鏡の国の世界なんです。他者が見ている世界、皆さん鏡見ると、朝起きて、僕も今日ホテルで寝ぼけ面見てたんですけど、鏡にこうやって顔でも身体でもいいんですけど、自分の姿映りますよね。するとこの背後には自分の後ろにあるものが映りますね。当然です、鏡だから。でもこれってある意味他者が見ている私の世界ですよ、像ですよね。だから他者が見ている世界の中に自分を投げ込むと鏡の中に入りますよと、鏡像の中に。そういう仕組みなんです。だから三次元空間とか呼んでるのは、私もあなたも共に鏡の世界の中に入り込んでしまって、鏡の世界の中である種の幻想を作っている、そういうことなんです。で本当に見ている世界はここです。幅がないんです。でこの幅がない世界を虚軸にしたらどうなのっていう話なの。ここを虚軸にするという。そうすると空間はね、劇的に変容します。どう変容するかというと、びっくりしないでくださいよ。私たちは三次元空間の中にはいないという話になってくる。三次元空間にいるのは他者から見られた自分はいるんだけど、私が見ているこの世界は三次元空間ではないという話になってくるわけ。そしてここが虚軸になり、虚軸はもう一本あります。それは相手が見ている世界です。相手も軸を持ってるわけですから、正面にもう一人人間が来れば、これ分かりにくいですね。向こう側に対面に他者が来れば、自己ね、自己と他者の奥行きの方向は逆ですから、他者側はこっちに虚軸を持っている。そして空間は1次元、2次元、3次元、4次元という虚の2次元、実の2次元として見るのが現実の私たちのこの世界を記述するには正確だという話になってくるということなんです。つまり空間は4次元だということ。そしてその中の2次元は虚次元で、2次元が実次元。実に見える通りに概念を作ってるよね。ましてやご丁寧なことに虚次元だから、虚は見えないって言ってるわけですから、見えませんですね。そして数学ではこういう虚の2次元、実の2次元のことを複素2次元というふうに言います。
さっきのこの、世界がもう一枚来るわけです。虚の一次元、実の一次元、もう一枚、これ複素一次元空間と言います。まあ面倒くさいんですけど、二次元なのに一次元って呼ぶだけ、複素空間だから複素一次元で、もう一枚これを設けたると全体で4つ軸が出てくることになるので、そういったものを複素二次元空間というふうに呼ぶと思ってください。これは数学の言葉です。 C の2という記号で表します。複素二次元空間 C2、C の2乗。 C っていうのはコンプレックス、複素数のコンプレックスから来てますね。さあ問題はこういうふうなイメージが出てきたら、これは1枚だけ書いてますが、まあこういうことですね。幅と奥行きの関係が実は実空間と虚空間に対応している。でもう一枚他者側の実空間をこっち側に持ってきて、虚空間をこっち側に持ってきれば同じ構成ができるということです。でオコスト情報をずっと解いていった結果、この空間が土台です。霊的な世界に入っていくための土台になっています。まあ霊的世界というとちょっと言い過ぎかもしれないんだけど、我々の意識空間、我々がまだ意識できていない自分の無意識の世界に入っていくための土台となる空間がこれですから、今日もお話にあったように、意識というのは自己と他者がいなければ成り立たないという関係、つまり常に私とあなたの関係の中において構造が組まれている。私、あなた、真ん中に物質という関係、この三位一体で宇宙の根底的なものは活動しているということです。だから物質の世界ずっとこう素粒子に始まって DNA とかいろいろありますが、全部そういった意味じゃ自己と他者という意識の流れが絶えずこう共感し合ったり、そこで断裂したりまた共感し合ったりしながら、おそらく霊的な構造は全て双子で運動しています。そうやって宇宙は動いているというふうに思っていいと思います。まあ DNA なんか一番典型的な例ですよね。二重らせんになってお互いが向かい合うようにして黄金比でガーッと螺旋を作っていくんですけど、ああいったのも片側が自己的なもの、片側が他者的なものというようなイメージをされておくといいと思います。深いところでね。でベースはこれです。で今日の最初の説明するのは光子、その土台の光について説明するわけですから、この光を説明するにあたってこの奥行きと幅の働きをしっかりとここで定義づけしていこうと思います。定義づけっていうことはあんまり好きじゃないんだけど、イメージを作るためにね、まず奥行きを巨軸に置きました。この巨軸とは何なのかということです。で僕はここに純粋持続というちょっと難しい哲学のベルグソンという人の言葉を持ってきてますが、これは何か、ここに純粋持続があるっていう、普通は一般の人聞くと何のこっちゃわからんっていう感じになると思うんだけど、人間は時間の中に生きていると思ってますよね。ずっと現在、過去、未来というところで時間がずっと流れていると思ってる。でここで一歩深く考えてください。時間が流れているということを認識できてますよね、皆さん。ね、認識できているってことはこういうことですよね。分かりやすく書くと、
眠くなってきました。ちょっと難しいよね、ここはね。でもとても大事なことですね。時間がブワーッと入ってくる。これ T、 これ現在としましょう。こっち未来があります。こっちは過去があります。で現在というのは常に入れ替わってるでしょ。古い現在から新しい現在が次々にやってくる。で私たちはそういった意味では現在の中で生きているわけですよね。そして古い過去はもう終わってしまったことというふうに普通は思っている。そしてその過去というのは記憶の中にあると思っているわけですね。で未来は未来で今まで過去から現在まで流れてきたんだから、この流れがさらに現在を起点として先にあるだろう。つまり今の現在が新しい過去になっていくような流れが前にある。その方を未来というふうに呼んでるわけです。さあここでこの過去現在未来という関係なんだけども、簡単に言うと私たちはここから見てません？過去があって今現在があって未来がある。もしこの時間の流れの中に私たちが入っているならば、おそらく時間の流れは感じれないですよね。時間は見れない。例えば電車がバーッと走ってる電車の中にこう外から見れば電車がさーっと流れてるのが分かるんだけど、電車の中に乗っちゃったら電車が動いてないもんですよね。それと一緒なの。私たちがこうやって時間の流れを感じている時に、この時間の流れ全体を見ていて直行してくるような軸がある。もっと言うならばここが本当の私、時間の流れ自体を感じ取っている私、過去に大きなトラウマを受けたとしてそのトラウマをまさに今の出来事のようにして見ている私。もし過去が関係ないならそのトラウマなんて私たちに影響するわけないんですよ。心の中では過去は過去としてなくなってないっていうことだよ。これはあるんですよ。つまりどういうことが言いたいかというと、物質の世界では現在しかないけれども、私たちの意識の世界にとって存在するのは過去だということだよ。過去はなくなってない。ここ。そしてその過去の流れを全部ひとまとまりに今私は持って感じているという事実ですか。そのずっと感じている、これを持続というんですけども、この持続感覚が実は私でしょう。自分の中にずっと流れているもの、もしくはずっと自分であったもの、生まれてからでいいです。とりあえずは幼稚園の時にお母さんに手引っ張られていったなとか、小学校の入学者ああいう悪友がいたなとか、今でも記憶がパッと浮かんでくる。その記憶をそこで支えている器、記憶の数々がいっぱいある。それをこうやって支えてる器がありますね。器としか言いようがないんだけど、これが持続です。純粋持続と、呼ばれるものです。哲学の世界で。これの世界には当然ながら時間はありません。いわゆる時計的な時間はない。でその器を感じては皆さんはふと思うわけだよ。俺って何も変わってないな大体みんな言うよね。若い頃と俺って何も変わってないんだよねって。それは変わってないものを感じ取ってる。ここでいろんな知識や経験は積むんだけども、自分は自分だっていう、これを支えているものが持続です。そしてこの持続がここにまさにある。奥行きの中にイメージしてみてませんかと言ってるわけです。ここに虚の軸として。そして皆さんはこういうことですよ。
大体時間の流れっていうのは左側が過去で右側が未来というふうに普通の人は感じてるはずです。だから時間はここにドーッと流れてるイメージ。時間が次々にこうパッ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 って映画のフィルムのようにここの情景を変えていってるわけです。でも持続は横に流れているフィルムの一コマ一コマを写真のように縦に重ねていってる。ですか。さっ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 て一枚一枚ここに映像が来るんですが、その奥行き軸はその一枚一枚を例えですよ、ここにパイリングしていく。パッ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 。だから私は今10秒前のことであれ1年前のことであれ思ってる記憶はパッとここに蘇るでしょう。そういう記憶が奥行きの中に溜まっていると考える。でこれは決してね非科学的な話ではないです。なぜなら今の現代物理学は時間とこの広がりの世界を空間の世界を時間と空間を合わせて時空と呼んでるんですよ、科学者たちは。だから科学者たちは平気で言いますよ。遠くに行けば行くほど過去だって言うんですよ、物理学者は。だから100万光年先にある、200万光年だったかな、アンドロメダ星雲っていうのがあったら、今見てるアンドロメダ星雲は実は200万年前のアンドロメダ星雲だっていうふうに平気で言う。つまり奥行きには時間があるということですね。時間があるということはずっといけば過去なんだから、そこは過去に起こった私が活動していた過去がそこにはあるわけですから、それは今は記憶となってしか現れてませんよね。そういった意味でこの奥行きの中にはこうやって記憶がある。これは起こすと情報ですけどね。時間は前に重なっていますみたいな言い方をしてましたね。そこからのヒントでもあるんですが、そうやってここに見る力と奥行きの中の記憶というのがある。だから私たちはものを見た時には必ず過去に見たものと比べてるの、無意識のうちに。おい、伊右衛門かとか言ったら、この過去に見たいろんなお茶とかのいろんなお茶があったと思うんだよね。中にはコーヒーもあった。その比較との違いによってこういったものが認識できるように考えてください。哲学的に言えば。単にここに物があって、光が目に入って脳がそれを分析してなんていうのは、さっき言った共像空間において考えられたストーリーです。三次元空間の中において。だからダイレクトにここが虚軸だと見たら、こういうことが言えてきます。後でいっぱい質問を受けますんで、一応喋らせてください。ちょっとたまにギャグ取らないとダメだよね、この雰囲気は。ちょっととこう空間がのんびりってグーッて押しつぶされそうになってるんで、これはね、いつもヌースってこうなんです。ヌースの話をずっとしだすと空間がグググググってこうみんなをこう押しつぶすように。でも何を言っているかは多分少しはね皆さんにも通じてると思うんですが、とても重要なところなんですね。この丸十字っていうやつ、ちょっと古代のちょっと面白い矛先を変えた話をしておきましょう。実はこの丸十字っていうのは、皆さんカタカムナってご存知ですか？上古代の日本に芦屋族というのがいて、実はそれこそ縄文よりはるか昔かもしれないんだけども、楢崎光月さんという人が、六甲山だったっけな、金頂山か、六甲山の近くの山で平東寺という謎の人物と出会って、そこでカタカムナ文献という謎の古代文献を、受け渡してもらったんですね。そ
そしてそれを解読して、お亡くなりになられたんですが、その根本にあるのが丸十字の世界で、丸十字でカタカムナではこの丸十字の世界のこの軸のことを、縦軸のことをカム写しと言います。写し。横軸のことを雨写しと言います。そしてこのカム写しと雨写し、雨写しというのは物質世界を展開する、役割を持ったものです。点を写すわけです。こうやってカム写しの方はカムだから神の世界で、ここで創造の原動力が働くっていう、創造の原動力が働いてそれを映し出しますっていうのがカタカムナの基本原理です。そしてカタカムナは、奈良崎さんはこれをやはり物理学をやってた方なんで、素粒子の世界と結合させようとしているんですね。と面白いことを言ってるんですよね。素粒子とは同じです。ヌースと古代人たちは素粒子のことを何と呼んでたかというと、心と呼んでいた。コロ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 、小さなコロコロ、それが心の語源だと言ってる。つまりで、奈良崎さんは素粒子と心が関係しているというふうに言っている。まさにその通りなんです。ね、今の人間はこの雨写しの方で生きてるんだよね。赤で書きます。ノス系だからこっちが。この雨写しの価値観で全てを見てるんです。どういうことかというと、宇宙を全て幅で見てる。そうでしょ。宇宙は巨大だって言ってこう幅をこっちに幅を向けちゃうと、こっちも巨大になっちゃって、巨大な宇宙の中にちっぽけな僕がいるっていうようなイメージが幅で見るとできちゃう。これが今の宇宙観ですよ。そして大きいことはいいことだ、たくさん稼ぐことはいいことだ、領土を広げることはいいことだ、人類が宇宙開発してどんどんエクスプローラーして外に出ていくことはいいことだという、大きいことこそいい価値だというさ、そういう量的な概念で我々は生きるようになっちゃっている。これが幅の世界観です。雨写しの世界です。カム写しは違うよ。さっきも言ったでしょ。ここを巨軸だとははっきりカタカムナは言ってないけども、これは巨軸です。ヌースから言えば。そしてこの巨軸の世界はこの大きい世界の方をメインとした世界においては実はミクロに映し出されてくるの。一番小さい世界に。だから現代物理学は巨大な時間と空間の世界の中の物質の一番大元の一番ミクロの世界に複素空間を発見しているわけ。これはどういうことかというとね、幅で宇宙を見ると宇宙は巨大なものなんです。でも奥行きで宇宙を見た時にはそれは一番小さなものになっているということなの。わかるかい？モナドっていうふうに言うけどね、ライプニッツという哲学の言い方をするならば、最も大きいものは最も小さいものなんです。そう思ってください。で、今まで幅でずっと動いてた。6500年ごとにこれが切り替わっていくっていうのがオコストの言い方で、6500年前まではまだカム写しで意識が動いてた超古代ですね。ところがここから6500年雨写しの時代になってずっと人間の世界が出てきたっていうわけですよ。雨写しが軸になって、しかしこの2013年からカム写しに変わります。そしてここも約時間間隔に直せば6500年あると言ってる。そしてそれが1万3000年後には今度はまた雨写しが出てきて6500年約6500年、こういう仕組みで宇宙は幅の宇宙と奥行きの宇宙を陰と陽を交代化させながら成長していってるんですよと言ってるわけ。
で今まさに実軸の世界から虚軸の世界へと世界が方向を変えた。さっき言ったでしょ、意識戦争が始まる。今から宇宙自体の精神が方向を変えようとしている。この方向についていけないと滅ぶよっていう、それがまさにこの虚軸の方向へと今宇宙自体が意識を向けてるんです。だから多分僕もこういうことやってる。幅で見ちゃいけないよ宇宙は、奥行きだよ。そしてその奥行きには皆さんの中の心という名の永遠が眠っているんだよ。つまり皆さんの中に眠っている霊が、この持続っていうのは霊のことだと思ってください。それが今まで無意識の中に沈んでたんだけど、ムー大陸の浮上のようにして海の底からザーッと上がってくるんですよっていう話をしてるわけ。そうすると物質の謎が次々に解けていきます。講師は、どういうものかというと、まずアニメーションをお見せしましょう。さあ、さっき数式で見てたように、実は物理学者がミクロの中で見た時にこの複素平面がぐるぐる回ってんですね。でそれが光子です。波動関数、光子の波動関数が意味するものです。これをヌースの、解釈でアニメ化するとこういうものになりますよ。奥行きが虚軸です。赤が幅だと思ってください。分身の術を使ってぐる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 自分から出たものが回ってますね。これどういう状況か分かる人これが光子の意識的な働きです。こういうことですね。僕がこうマイクを持っています。僕から見たマイクっていうのは平面でしかないんです。でも僕はマイクを三次元的な立体というふうにして認識している。それはなぜかというと、裏に無意識がこう回ってるの。こっちから見る、こっちから見る、こっちほらこっちから見なきゃ、こっちから見なきゃ、こっちから見なきゃってささやいてる。そしてぐるぐる回ってて、だから皆さんイメージできるでしょ、そういうふうにマイクを。なぜイメージできるかというと、そういう運動が起こってるから。これが光子の運動です。一つのものを、まあものじゃなくてもいいんです。なんか一個の空間に点、ここにっていう位置でもいいんだけど、位置をここにこう置いた時にここに点がありますよね。その点を支えるためにぐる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 回ってるんです。それが光子です。で当然ここに点があるって言ってるのはずっと持続を持ってますよね。点がずっとあるって言ってるんだから持続。それがずっと回っている。あ、点がずっとあるなって。裏でぐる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 。光子です。単純でしょみたいな。本当っていうでもこれを逆に複素空間で数式化すれば波動関数になります。という世界です。さあもうここからは、まあ、トントン拍子というわけにもいかないんだけど、こういうことに気づいたのは皆さんこういう絵知ってますよね。これピカソという人が描いた「泣く女」という絵なんだけど、こういう空間の存在に最初に気づいたのはアーティストたちなんだよね。つまり人間はもうアーティスト、彼らはキュビスムという芸術運動を始めたんだけど、本当にものを描きたいんだって、自分が見てるのはなんかものじゃないっていうような衝動があったんでしょう、ピカソたちは。だからものっていうのは一つの表情だけじゃないぞ、こっちにだってこっちにだって表情を持ってるじゃないか、それを絵画にしたいっていうことで、泣く女がいたなら
泣いてる女の正面の顔とか横から見た顔とかいろんな顔を一気にキャンバスに叩きつけてるわけです。もうすでにピカソたちはその光子の次元に進んでた。つまりさっき言った表層という次元から出て自分の無意識を支えているこのぐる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 回っている奥行きの世界に出てたというふうに思えばいいです。それは20世紀の絵画運動で出てくる。ここから芸術というのはどんどんそういう方向の抽象的な方向に入っていくんだけど、でこの次元を支えているのがまさに光子です。そう思ってもらえばいいです。そしてそれは皆さんの中にあるから位置とかを認識できる。当たり前の話です。